ポポル、ウフ。シパクナと若者たち。ウクカキシにはシパクナとカブラカンという二人の息子がいました。シパクナは山々を相手に球技をし、カブラカンは山々を揺り動かして遊んでいました。それで二人もその力を自慢していました。さあ、聞け。俺こそは太陽だぞ。大地を作ったものだぞ。と、シパクナが言えば、俺こそ天を揺り動かし、大地を揺さぶるものだ。と、カブラカンも自慢しました。俺こそ山を作り上げたものだ。と自慢していたウクカキシの長男のシパクナーの行ったことです。ある日、シパクナーが川で水浴びをしていると、400人の若者が大きな木を一本引きずってやってきました。シパクナーが尋ねました。あんたたちは何をしているのかね。すると若者たちは答えました。たった一本の木なのに持ち上げて肩に担げないので引きずっているのです。じゃあ俺が持って行ってやろうとシパクナは言ってすぐにこの木を肩に担いでしまいました。この木は若者たちが家の柱にするためのものでした。シパクナーが若者たちの家の前まで木を運んでいくと、若者たちは喜んで言いました。お若い方、どうか私たちと一緒に住んでくれませんか？実は家の柱にもう一本同じような木がいるので、明日あなたに頼みたいのです。シパクナーはよしと答えました。シパクナーがあちこち見回している間に若者たちは相談しました。あの木を一人で運ぶなど良くないことだ。殺してしまおう。大きな穴を掘って土を取り出してくれと頼んで、彼が穴の底に入った頃へあの大木を落とせば、彼は穴の中で死んでしまうだろう。若者たちは早速穴を掘り、シパクナーに頼みました。この穴を掘ってくれませんか？もう私たちではそこまで届かないのです。シパクナーはすぐに穴に降りていき、土を掘り出しました。シパクナーは穴の底に降りると、横穴を掘り、土を上に投げ上げました。もうだいぶ深くまで行きましたか？と若者たちが尋ねると、だいぶ来たよとシパクナーは答えました。よし、もういいだろうと若者たちは大木を穴に落としました。横穴に隠れたシパクナーは木が落ちてくると大声でうめき声を上げました。その声を聞いた若者たちは、さあさあ、うまくいったぞ、奴は死んだぞ、と喜びました。さあ、チチャシュを作ろう。3日経ったら家ができた。お祝いをしよう、と言いました。2日目になると、シパクナーの髪や爪を加えたたくさんのアリが
うようよと出てきました。それを見た若者たちは、とうとうあの悪者も死んでしまったのだな。ほら見ろよ、アリどもが、ジャツの髪や爪を持ってたくさん出てくるよ、と言いました。けれど、シュパクナーは横穴に隠れて生きていたのです。そして、爪を噛み切り、髪をむしってアリにやっていたのです。3日目になると、若者たちは出来上がった自茶酒で大酒盛りを始めました。そして誰もがすっかり酔いつぶれてしまいました。そこへシュパクナーが穴の底から出てきて若者たちの上に彼らの家を持ち上げて投げ落としました。こうして若者たちはみんな殺されてしまったのです。死んだ400人の若者たちはモッツという星の一群になったということですが、それは言葉遊びなのかもしれません。